ステイス3歳以上3勝クラス通過 5800m 16号ウィンパイプの対象2レースです。2走メンバーのご紹介します。1番クフルト462kg マイナス4クリストフレーム58kg、2番サステナブル514kg マイナス10三浦厚生58kg、3番長野エスコート490kg マイナス2松山光平58kg、4番デオホーメ480kg プラス8横山和夫56kg、5番エリソー436kg プラス2石川優斗56kg、6番ブッチー448kg マイナス4砂原明56kg、7番ラッチマン464kg 増減値7番鉄道58kg、8番ギャラクシーナイト502kg 増減値田辺広丸58kg、9番テマさん470kg プラスの石橋周58kg、10番ルルジュラケー488kg プラスのダミアンテー56kg、11番トラノート502kg マイナス北村教師58kg、12番ユアーサ456kg マイナス2番山県警58kg、13番スターレットスタイ480kg マイナス4大貫屋56kg、14番ウィンドミッパー486kg マイナス6神田翔介58kg、15番ボンガラリ458kg プラス福崎聖太58kg、16番平台ジュリー466kg プラス藤竹隆58kg、6番ブッチーニ448kg マイナス4砂原明56kg、16頭が出走します。東京10レースシステム3歳以上3勝クラス、スタートまでもうしばらくお待ちください。
八番ギャラクシー内の外、内田3番中野エスコート、5番でスーッと10番ウルフカテールが上がっていっても1位、あるいは内田4番のレオコーネ、4コーナーカーブから直接抜きます。13番スターレットスカイの先頭を全部リードまで押し、2番からケンヤジュビーを追って残り4コースから戻ってきます。ケンヤジュビーの内に合わせる3番中野エスコート、サンドスコーネの4番からエスコート、あと4番で10番ウルフカテールを飛ばして、6番のレオコーネ、東京10レース、エシステム、昨夜までお待ちください。